新人大会も近いことだし、お前たちの実力を見ておきたい。存分に能力を使え。マキ、二人の相手をしてやれ。え、私ですか？お前以外マキという名の隊員がいたか？すみません。まずはシンラから。本当にやるんですか？遠慮しなくていいですよ。マキさん大丈夫なんですか？二人とも第三世代なんですよ。問題ありませんよ。マキは元軍人です。人間を潰す方法を心得ている。さあ早速始めましょうか。シンラはああ見えてなかなか冷静な判断ができるな。だが自分が第三世代能力者ということを過信している。俺はあいつのようにはいかないぞ。エクスカリバー。消せない。プラズマ切断か。俺のエクスカリバーはシンラの炎のように簡単には弱められない。騎士が姫君に怪我をさせるわけにはいかないからな。騎士式のお辞儀をお忘れよ。騎士は姫にひざまずくものでしょう。火縄中隊長への無礼は私から。おのれ、姫ではなくオーガだったか。ゴリラサイクロプスですって。言ってねえ。人の言葉もわかんねえのか、メスオーガ。さすが炎を操る第三世代。火に油を注いでいく。俺を忘れんなよ。え、なんでそんなオーガみたいな顔してんの？シンラさんまで。炎がかき消せないのならば。なんだこのメラメラしたやつは。エプスカリバーも。それじゃエプスカリバーね。エプスカリバー。悪魔だの騎士だの、あいつらの言うように例えるならマキは魔女というところか。プスプス、メラメラ、メラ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 、いねえよ。バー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 。ボー、まだ続けますか？しょうがないな。アーサーが辞めるっていうなら、シンラーが降参するならしょうがない。